皆さんこんにちは。今回はですね、大根の葉っぱで、大根のですね、皮で炒め煮を作っていきます。じゃあ早速やっていきます。炒めるだけですね。フライパンにごま油、これを大さじ1ぐらい入れますね。で、火をつけます。中火の弱火ぐらいです。そしたら刻んだね、大根の葉っぱと大根の皮を入れます。で、あとは炒めていきます。大根の皮がこんな風にしんなりしてきましたら、ここに調味料を入れます。この時にめんつゆだけですね。めんつゆだけです。好きなめんつゆ使ってます。そしたらですね、一回味見してみますね。この段階でどんな具合かな。うん。